市の職員や関連団体の方から行政情報や活動内容について伺う広報藤沢 TV のコーナーです。今回は第31回湘南江ノ島春祭りについて伺います。スタジオには観光課の竹上直樹さんにお越しいただきました。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。江ノ島の春といえば湘南江ノ島春祭りですが、今一度どのようなイベントなのか教えてください。はい、今年で31回目を迎える湘南江ノ島春祭りは、本格的な観光シーズンの到来に合わせて春の訪れを感じてもらおうと江ノ島や片瀬海岸で開催するお祭りです。昨年は天候にも恵まれまして5万人の方にご来場いただきました。5万人、はい、やっぱり人気のイベントなんですね。では今年の開催日を教えてください。はい、開催日は、3月15日土曜日と、16日の日曜日の2日間なんですが、両日開催されるイベントと、土曜日限定、日曜日限定のイベントがあります。はい、こちらが春祭りのチラシになります。あ、イベントが盛りだくさんですね。はい、ではまず2日間開催されるイベントについて教えてください。はい、江ノ島北緑地広場、特設ステージでは世界的な太鼓奏者平野修一さんや地元太鼓集団富士による迫力満点の太鼓ライブが行われます。またユニークな芸を楽しめる、大道芸パフォーマンスをはじめミニ SL 乗車会やエア遊具など子どもたちに人気の、イベントが勢ぞろいしています。家族で楽しめるイベントがたくさんありますね。はい、しかも開催期間中の2日間は、小学生以下の方は江ノ島サムエルコッキング園、江ノ島岩や江ノ島エスカーの3つの施設を無料でご利用いただけますので、ぜひご家族でご来場いただければと思います。それはお得ですね。では土曜日限定のイベントについて教えてください。はい、まず龍光寺では写経会やお茶会、尺八の演奏体験が行われます。写経は事前申し込みが必要でしたが、お茶会と尺八演奏は当日参加も受け付けています。伝統や文化に触れることもできるんですね。はい、他にも江ノ島サムエルコッキング園内では野立コーナーが開かれ、県立藤沢清流高校の茶道部の皆さんが、心を込めて立てる温かいお茶とお饅頭を味わうことができます。では日曜日のイベントについても教えてください。はい、午前10時30分からは可愛らしい衣装を身にまとった子どもたちが江ノ島神社から江ノ島北緑地広場までを歩き、稚貝の放流を行う稚児行列が行われます。お稚児さん可愛いですよね。はい、また午後1時からと、4時からは江ノ島シーキャンドルイベントステージで太田プロプロデュース、爆笑ライブイン江ノ島、今日だけは弁天様も大笑いが開催されます。江ノ島でプロのお笑いを見ることができるんですね。はい、さらに午前10時から午後4時まで、江ノ島北緑地広場には湘南地区観光振興協議会の観光 PR ブースが設けられます。こちらでは子ども向けゲームが行われるほか、湘南江ノ島海の女王と王子、茅ヶ崎市のエボシマロや寒川町のコロボ、大磯町の磯兵衛など今人気のゆるキャラたちが湘南地区の魅力を PR してくれるんです。本当に盛りだくさんですね。片瀬漁港でもイベントがあるんですか？はい、港春祭りイベントと題しまして、片瀬漁港内で魚や野菜の直売、湘南ハマグリのお吸い物などが販売されます。また魚のさばき方教室や、魚ふれあいコーナーも設置します。各イベントの開催時間や場所、参加費用などはこちらのチラシを見ればわかると思うんですが、はい、このチラシはどこでもらえるんですか？はい、こちらは観光課や各市民センター、公民館のほか、小田急電鉄、江ノ島電鉄、湘南モノレールの各駅や藤沢市の観光センター、そして片瀬江ノ島観光案内所などに置いてありますのでご覧ください。また藤沢市の、観光公式サイトにもイベント情報を掲載してありますので、そちらも合わせてご確認ください。わかりました。竹上さん、今日はどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。今回紹介したもの以外でもたくさんのイベントが行われます。皆さんもぜひイベント目白押しの春の江ノ島をお楽しみください。